はい、どうもこんにちは。ゼロチャンネルのゼロです。今日も動画を始めさせていただきます。ですね、実はね、かなり疲れてましてですね、全然寝てないんですけれどもね、実はね、結構ね、真剣に作った動画がありましてですね、動画っていうかね、今日のテーマはですね、ライトセーバーのエフェクトを追加して、オリジナルのそのライトセーバーの音を作って、なんとかなんていうライトセーバーを持ってるようなね映像を作りたいなと思ってねチャレンジしてみたんですけど、なんとか頑張って作りましたって感じのレベルになりましたね。ライトセーバーの音自体そのものを作って、でライトセーバーのそのねここの剣の光る部分も、作って、合わせてやってみたらどうなるかなと思ってちょっと作ってみた動画があります。たった10秒なんですけれども、制作期間が約1週間で、音の調整にプラス2日、それからライトセーバーのエフェクトを入れるのにもう2日かかりました。ご覧ください。どうぞ。はい、どうですか。ちょっとね、なんとかね、頑張って作ったんですけれども、なかなかね、難しいんですよ。ライトセーバーのエフェクトをね、短期間で入れるっていうのは、一番難しかったのは効果音ですよね。ブ音っていう音。ブ音とか、ボーとかっていうような音を追加するのはかなり難しかったですね。約10秒ぐらいの映像なんですけれども、もう動画編集のね、タイムラインを見たらな、えげつないことになってるんですよね。もういろんなタイムラインがブワーってびっしり入ってて、もうとんでもないことになってるんですよ。もう線はやたら入ってるし、もう音はもう重ねてあるしとか、もう本当に大変なことになって、で初めて思いました。映像を作るって本当に難しいなって思いましたね。別にね軽く見てたわけじゃないんですけれども、たった10秒作るのに約2週間かかっちゃったっていうことなんですよね。これがね映画の制作をする人たちのもう苦労がよく分かりました。自分一人でたった10秒作るのにものすごいパワーがいります。やってる人もね中にはいらっしゃるかもしれませんけれども、いやすごいっすね。もう画面と音の睨み合いっこですよ。音とかはちょっと詳しいのでよくわかるんですけど、大変ですよ。音をね自分の身の回りにあるもので出そうと思うと本当にきついですね。作り方はね、非常にもう周りにあるものだけでやってるんで、もう完全効果音オリジナルです。ブンブンっていうのも、一応表現してみました。もうなかなかね映画のような効果音がね出そうと思ってね、もうちょっと時間がいりますね。もっともっと撮り直しが必要だと感じました。今度はねもうちょっといろいろ買ったものはないんですけれども、いろいろ感じたこととかあって発見できたこともいろいろあるんです。ここができなかったから今回こうなんだよなっていうような、動画のプラスになればいいなと思って今回この約10秒間の動画作りました。喋る方が長いんですけれども家でできなくはないなっていう感じはしました。はい、というわけで今日はですねライトセーバーの音と、それからエフェクトを追加して約10秒間の動画を作ってみました。非常に難しかったんですけれどもやりがいのある、作業だったなと思います。これがねまた動画の編集に活かせれば面白い映像がね撮れるんじゃないかななんて思ってます。はい、というわけで今日はここまでにしたいと思います。それではまたお会いしましょう。さよなら。